様、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。新年最初のそのちゃんは、昨年行われた園田のグランプリレースからスタートです。12月7日に行われた園田金杯、年末の大一番となるこのレースには2023年の兵庫県競馬を盛り上げた実力馬たちが集結しました。注目は園田金杯連覇を目指すラッキードリーム。先頭3番ラッキードリーム、これが王者のラッキードリーム、ゴールイン、重賞8勝目。ここまで兵庫勢相手には無敗という驚異的な成績。11度目の栄冠へ向けて突き進みます。そして昨年のダービー馬スマイルミーシャ、牝馬が強い、牝馬が強い、スマイルミーシャダービー制覇だ、ゴールイン。着馬上にはベラジオ、ソノダラム、そして1番グロリアドーロ3着。関西女王がグランプリフォースの称号を目指します。さらに昨年の3歳兵庫クラシックを盛り上げたベラジオ、ソノダラブ。先頭上にはツムタイタン、クッキーを乗り越えて重賞制覇だ、ゴールイン。上にはツムタイタン、手が上がった杉浦健太、節杯で3年ぶりの重賞制覇を成し遂げたツムタイザン。師走の大一番園田金杯グランプリレースを制するのは、さあ12頭枠の中ゲートイン完了、スタートしました。園田金杯揃いました、綺麗なスタートを切っています。さあ注目先行争い、行くのはどれか、押していく2番のラッキードリーム、ラッキードリームが前に行きます。そして3番栄新男爵、そして10番エコロクラージュ、外前3頭広がります。さあ2番のラッキードリームはここで抑えてエコロクラージュを行かせました。急遽代打騎乗のササラス鞍上です。3番栄新男爵2番手で、3番手で抑えた2番のラッキードリーム、1周目4コーナーへ、ペースが落ち着き始めました。6番フィアットルクスがいて間からちょっとかかる、8番のベラジオ、そのまま持っていかれる感じでスーッと前に上がっていきました。ここで先頭に変わります、8番のベラジオ、そのままです、行ってしまいました。1周目ベラジオ、園田ラブが先頭で通過、上位人気のラッキードリームとスマイルミーシャは中段のほぼ隣同士でレースを進めます。この辺りは自分のリズムで運んでいる感じ、今年の菊水勝負です。これから向こう上面2馬身から3馬身リード、10番のエコロクラージュが2番手、そして3番の栄新男爵が3番手、縦長の展開です。さあもう外に出している2番のラッキードリーム、連覇を狙うラッキードリームが4番手、そのインコースから1番のスマイルミーシャ、3歳牝馬がどこまで食い下がれるか、インコースから上がろうとしている。あとはもう11番ツムタイザンも来ました、ぴったりラッキードリームの後ろツムタイザン来ていまして、これから4コーナーカーブに向かっていきます。先頭は8番のベラジオ、その並ぶ、そして10番のエコロクラージュ、外から悠然と2番のラッキードリームがもう先頭に変わる勢い。さあスパート開始、下原外に切り替えた1番スマイルミーシャ、さらに11番ツムタイザン、これから直線だ、その後ろから12番アキュートから来ています。さあ先頭2番のラッキードリーム、1番スマイルミーシャが、おスマイルミーシャが先頭に変わるか、さらに11番のツムタイザン来た、苦しいピンチ、ラッキードリーム先頭1番スマイルミーシャ、スマイルミーシャ、ツムタイザン、ゴール大接戦。3歳牝馬1番スマイルミーシャか、それとも11番のツムタイザン、摂津杯に続いての重賞制覇だったか、大接戦のゴールでした。ツムタイザンとの激しい追い比べを制したのはスマイルミーシャ、園田金杯を制し5つ目の重賞タイトルを獲得しました。今のお気持ちから聞かせてください。いや素直に嬉しいですね、はい、こちらが思ってる以上にすごい頑張ってくれましたし、やっぱり天才的なアイドル様でした、はい、中距離じゃあまあもうナンバーワン証明してしまったんで保持する形ですか、はい、迎え撃つ立場になるのでそう甘くはないと思いますけど、成長の余地もありますし一生懸命頑張ります。いや本当にもうそういうのですね、うん、そうですね、まあ、天才的なアイドル様なんで、はい、2024年はどんなスターホースたちが誕生するのか、今年の兵庫県競馬からも目が離せません。10番のドリームプリンス、長尾タスクが抜けていく、2番手が11番ストロベリー2、3番手が8番ロードレアルで残り50、先頭は10番ドリームプリンスです、ゴール。兵庫から高知に武者修行にやってきた長尾タスク騎手、高知での初勝利となりました。昨年高知での短期騎乗という新たな挑戦を試みた長尾タスク、ジョッキーとしてさらに成長するため試行錯誤した1年を振り返ります。全然
思い通りにならなかったですね。はい、自分でどうやって流れを変える方法が分からなかったので、一旦ちょっと離れてみようと思って。デビューから3年目にぶつかった壁、その状況を変えるために長尾騎手が選んだのは初めての武者修行でした。レースはもう全然違う。園田はぐーっとペース 1,2 コーナーで落ちて向こう上面から上がっていくんで、ついていく馬とついていかない馬で離れるじゃないですか、馬群が。高知はもうみんな一緒にずっと上がっていく感じなので、さばきづらいなとは思いました。うちに深い平和場で開けてるんですけど、最初の方はもうずっとうちばっかり走ってました。ペース配分も全然違いますし、なんせババが深いので追うのがしんどかったですね。兵庫との競馬の違いに苦労しながらも、遠征してからおよそ1ヶ月後に初勝利。1個勝った時はとりあえず良かったかなって。短期騎乗中に少しずつ手応えと自信を高めていった長尾騎手。ゲートはちょっとずつ良くなってきたかなって、守る厩舎の林さんに教えてもらってちょっとずつ良くなってきましたね。追うことも向こうの方が追わないといけない競馬場なので、ゲートと追うはちょっと対応していきたいなと思います。高知行ってヤングジョッキーも決まりましたし、今年の中では行ってまだ正解やったかなって思います。地方と JRA の若手ジョッキーたちが手綱を競うヤングジョッキーズシリーズ、長尾騎手は兵庫代表としてファイナルへ進出。園田の予選は外膨らんで右ステッキで1着が2着になってしまったので、そこはずっと悔しいですね。笠松は2着取れたんで、それは良かったかな。しかしファイナルラウンドでは新たな課題も。川崎でね、普段回らない左回り全部回り方が下手くそやったのが、ちょっとコーナーワークが全然まだまだ外膨らんだりしてるんで、意識してても右に傾いちゃうような感じでした、ね、地方同期と同じ時期にデビューした JRA とその前後なんで、いい刺激になりますね。負けたくない気持ちもありますし、あ、こういう風に乗ってるんやなっていう勉強にも。さまざまな経験を得て長尾騎手は兵庫へ復帰。はい、楽しい。変わりなく、まあもう頑張ろうって。新たなスタートを切った長尾騎手には目標とする存在が。あ、もう田中学ジョッキーで、もうそうですね、人柄と、もうレースもそうですね、全部まあしたいですね。はい、学さんみたいな存在になれるように頑張りたいです。2024年はもっと活躍できるように頑張ります。応援よろしくお願いします。園田の熱いレースを誘導馬が支えます。可愛くてかっこよくて、3頭は大の仲良し。最年長アイスバーグ、カメラ大好き名称シャーク、食いしん坊ストラディバリオ。園田に会いに来てね。SKN 馬券対決、イエーイ。はい、皆さん新年明けましておめでとうございます。
今年も園田競馬場でたくさん楽しみましょう。馬券対決、2023年もいろいろあった SKN 馬券対決。特に軍資金半分のルールは多くのメンバーを苦しみました。2024年の SKN 馬券対決はどんなドラマが待っているのか。今回の対決メンバーはどうぞ。新年明けましておめでとうございます、椿里紗子です。ヒヨリンだけじゃ心配なので来ました。2人結構心配ですよ。ヒヨリン、そのちゃん強いからね。そうなんですよ。そのちゃんだけね、予想外ダメなんですけ ど、はい、すけど負けないように頑張りたいと思います。ゆる、はい、せーので、今年最初の運試し、くじ引きの結果は、こちら持ったよ。せーので、はい、もう最悪、一点買い。勝負になるこれ、この間でも一点買いやから何でもいいんか、買い方は、うん、やばい、これこの間みんなちゃんが引いてたやつや。ちょっと楽しみです。穴も入れつつ、ひよりに負けないように頑張ります。そのちゃんね、3回出演して3回目も勝ちたいので、ちょっとほんまに賢く頭使って頑張ります。頭使って頑張ります。アンパイなの1個と、あの穴でと思ってるんですけど、はい、そんな感じでキックバック多めを狙って勝ちに行こうかなと思います。よりも勝てるでしょ。自信がなくなりつつあるんですけれども、今日に関してはとりあえず当てるっていう、だからワイドでいきます。ワイドで本命と対抗もう決まってるんで、これを1点でいこうかなと思ってます。しっかり考えてるんで絶対当たると思います。投票権をお取りください。ありがとうございました。本命と穴狙いで買いました。出ました。私は今回ワイドで10番9番を買いました。これでいきます。ゲートに完了、スタート。新年一発目の馬券対決、福女はどっちだ。人々の夢を背負った競走馬、その夢を支える関係者、そしてレースを彩る騎手、人々はその姿にさまざまな思いを寄せる。新しく生まれ変わった姫路競馬で、すべての人に新しい夢を見てほしい。姫路競馬。レース情報です。今月は新春賞をはじめ3つの重賞が行われます。また16日からは姫路競馬場での開催となりますので、ご注意ください。2024年も園田姫路競馬をよろしくお願いします。新年一発目の SKN 馬券対決、リサリサは単勝2点、ヒヨリンは1点買いと、とても気持ちがいい買い方ですね。もっと買うんかと思ったらそんな買ってんし。うん、そんな勝てない、うん、勝利の女神が微笑むのは。スタートしました、第一競争です。若干ばらついたスタートになりました。7番ルクスエルドラの若干5点、8番マーニューシャテールも後ろからになっています。さあ、行くのは何か、真ん中から10番のイザーワン、外に11番ミンクス、内に6番のグランメゾンです。キーマンのスタングレネード人気の1頭ですが、今日は控えて4番で、2番人3番エーシンヘマタイと4番ボースキングリーズ、2番10歳で12番サイドシュート、7番のルクスエルドラの、お願い、今日は勝ちたい。
2000円1点は結構でかい。6番グランメゾン、3番で9番スタングレネードが4番手で続きます。あとは3番エイシンヘマタイと4番オースニープリンセスです。イワシン後方に1番ガリ、7番ルクスエルバルの中段、その後方に順番サイドシュート控えています。まだ差しに構える展開、その後ろから5番サンアルピーです。後方2番、8番マーゲルシャケール、2番オボロズキヨ、3、4コーナー中間です。さあ前は7番クリトー、人気量が抜けていきます。2番10番ザワン、2番手に押し上げた9番スタングレネード、4コーナーから4番オースインプリンセス、3番手進出、これから直線ミックス下がってインポーズから6番グランメゾン、外から追い込んでくるのは7番ルクスエルドラドです。間からは3番エイシンヘマタイト、さあ先頭は4番ザワン突き放している、3番手ザワン線だ、外から7番ルクスエルドラドです、1番のオースインプリンセス、前にザワン5位、2着は接戦、7番ルクスエルドラド、4番のオースインプリンセスか。結果は1番人気の10番が5馬身差の圧勝で1着、2着が7番、3着が4番でした。ということで話し当たりましたほんまに悔しい、1600円になりました。イエーイ、おいしいランチが食べれます。はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。